皆さんこんにちは、藤本です。今回はこちら、しつけ教室の選び方、これについてね、お話しようかなと思います。さあ、これからよし、しつけするぞ。さあ、どうするか、どうしようか、どうしようか、さあ、どこ行こうということでね、選ぶと思います。検索とかしてね。で、まあいろんなところありますよね。めちゃくちゃあるやんってことで、さあ、何を基準に選びますかっていうことですね。施設なのか、人なのかっていうことですけども、まあもちろんそれも大事です。施設も大事だし、人も大事、めっちゃ大事ですね。ただ教育方法としてはこれを選んでほしいかなと思うんですね。褒めて育てる方法、これはむっちゃ大事です。まだどうしても叱ってとか、飼い主が上になってリーダーになってとかってね、あるんですけども、まあそれがね、だいぶもう古いというか、なかなか効果的ではない、今の現代で効果的ではないっていうことがね、そろそろ広まってきてますので、この褒めて育てるという方法をね、一つ基準にしてみてもいいのかなと思います。ぜひね、教室選びの参考にしていただけたらと思います。以上、藤本でした。